皆さんこんにちは、ネコニラでございます。前回の開封動画のこのパウロ・ソーザの流れからの配列になると思います。はい、いきます。1クレ目、もうパックは変わってないと思うんだよ。ノイア、ちょっと開けずにね、放置してたんで、もう救世主取るために集中してたんで、でも救世主取れてよかった、本当に。もう決勝のね、相手はね、世界王者じゃないや、アジア王者の方だったんですよ。でもマッチングした瞬間に、あ、これも死んだなと思ったんですよ、決勝で。うわ、終わったと思ったら、なんとか勝って、まさかまさか勝ってね。おう、ゲッツェ。はい、これ4クレ目ですね。うん、バルビューナ、噂の人、かわいそうな噂の人。まあいい選手ですよね。ロシアリーグ、ロシアプレミアにずっといて、で今はどこだ、今どこでしたっけ。ギブス、低弾道クロスかな、確か。はい、これが6クレ目ですね。うん、メドラン、あれ、このちょっと前にもメドラン出てるんだよな。あれ ?7 切れ目。ムニル。あ、これでしょ。あ、そうだよ。パウロ・ソーザの後、ムニルの配列ありますよね。これチャンスなんじゃない？はい。今回のキラは、ムニルでした。で、パウロ・ソーザの後のは、の後ムニルがあって、なんかチャンスでしたよね、確か。なんかどっかで見たよ。あ、太田康介。カミソリクロス。頑張ってほしいですね、フィテスでも。これが10クレ目ですね。イグアイン。はい。11クレ目。ルーカス。よいしょ。はい。12クレ目。ノイア。まあ、最近ちょっと高齢と引きまくったんで、もうちょっと運も落ち着いてきたかなっていう気はしますね。ラスト13クレ目、うん、リカディニューですね。リカディニュー。はい、ということで今回はバルサの若いストライカームニルでございました。次回はだからパウロ・ソーザ、ムニルの後の配列になります。さよなら。